皆さんこんにちは。このチャンネルを見ている皆様はナマズが好きな方が多いと思いますが、皆様がターゲットとして狙っているいわゆるマナマズはナマズ目ナマズ科に属するものです。でこの種類は日本に4種類います。まず1つ目がマナマズ、そして琵琶湖ナマズ、岩床ナマズ、そして最近新種に認定された谷川ナマズがいます。ちなみに赤座とかギギとかギバチ、海のゴンズイなどもナマズ目に入りますが、これらはナマズ科ではありません。で繰り返しになりますが、この4種類の中の谷川ナマズは2018年と認定されたのが新しいです。一応 DNA が違うというのは2016年にデータがあったみたいですが、2017年に行ったアクアトド岐阜のナマズ企画展ではまだ仮という扱いで、正式に認められたのは2018年でした。でこの谷川ナマズについてまとめて語っている動画というのがあまり見受けられませんので、今回は雑談としてお話ししたいと思います。まずこの種ですが、最近になって別種として認定されたことからも分かるように、見た目で 100% 判断するというのは非常に難しいです。というかほぼ不可能です。専門家の方が書いた本にもツッコミが入るぐらい難しいというのが現状です。ただ3つの条件を満たせば 100% に近づけることはできます。この3つの条件のうち1つ合っていたら谷川ナマズの可能性が 50%、 2つ重なって合っていたら 70%、 そして3つとも合っていたら 90% の確率といっても間違いはないです。ただ100%ではないので、そこだけはご了承ください。この3つの特徴というのをお話ししていきます。まず1つ目は死体が分かれていることです。死体というのはこの口の中のブーメランみたいな部分です。マナマズはこうやってここがつながっています。谷川ナマズはこんな感じで離れています。これは岩床ナマズに近い種だからと言われています。ただ突然変異でこの形状の個体も記録されているので 100% ではありません。ただでんでん丸にはナマズアングラーが多く、まだ仮だった時代の2017年に皆様の釣ったナマズの死体写真を100枚以上送ってもらい確認しましたが、1匹もここが分かれている個体というのはいませんでした。このデータからも突然変異はスーパーレア個体と考えられるので、ここが分かれている時点で 50% 以上は可能性があると思われます。次に紹介する2つ目の特徴は地域です。公式には東海4県プラス長野新潟と言われていますが、集中しているのは東海3県です。ですからそれ以外の県、例えば九州とかでいつもと同じような感じのナマズを釣った中に1匹だけ分かれたのがいたみたいなケースは確率が下がります。反対に谷川ナマズがいる場所はやっぱり偏るので連続して存在しています。マナマズと混在しているとか、勢力として少ないとか、限られた種が安定して増えて定着するとかありえないですからね。私が知っている場所は釣れるとほぼ谷川で、一本水系が違うと全部マナマズという感じです。ですから公式に特定されている地域以外だと確率が下がります。岩床ナマズと谷川ナマズ以外にも琵琶湖の種が東海地方にもいるというケースは多いです。例えばデメモノコも琵琶湖型と濃尾型がいます。見た目は全然違いますけど種としては一緒みたいです。他にもイタセンパラもいますね。琵琶湖と関西にいて飛び越えて愛知県にいます。これは大昔東海湖という大きな湖があったけど、それが消滅して分かれたので離れて同じ種とか近い種がいるみたいに言われています。そこから考えても岩床ナマズの近縁種がいきなり九州とか四国にいるとかはありえないので、死体プラス地域が合っているという条件で 50% が 70% くらいにアップしていきます。次に紹介する3つ目はお腹の色です。マナマズのお腹は白いですが、こんな感じで黒い場合が多いです。もちろんこのように白い個体もいますが、縁が色素沈着したみたいに黒くなっていますよね。さらに黒くなくて模様がお腹まであるタイプもいます。この金色みたいな感じが岩床ナマズを彷彿とさせますよね。
先に紹介した死体が分かれていることと、それが釣り上げられたり捕獲した地域が東海地方という条件が揃っていて、明らかにマナマズとは違うお腹の色という条件が重なると 90% を超える確率と言ってもいいと思います。3つの条件をお話ししましたので、次に谷川ナマズの個性についてお話ししてみたいと思います。一般的に谷川ナマズというだけあって、韓国の柳ナマズがいるみたいな上流の谷にいるイメージがあると思います。実際にセミナーの時に小塚さんにいただいた写真もそんな感じですよね。ただ実は結構平地にもいます。この写真は平地の流れが緩やかな場所にいた個体です。統計を取っている方によると、上流の方が小さい傾向があると言っているので、小塚さんがセミナーで谷川ナマズみたいに小型のナマズも存在するみたいなお話をしていたのもうなずけます。こんな感じで上流と下流に生息していて、その場所によって大きさが違うという特徴を持っています。他にはこんな感じで顔がポパイの花みたいになった個性的なものも多いみたいです。実は谷川ナマズとかの知識がない人で、なんとなく他の場所のナマズとは違うと感じる個体が釣れるという人の写真を見せてもらいました。このようなポパイの花みたいな個体でした。これももしかしたら谷川ナマズかもしれません。お腹を見たり DNA 鑑定をしたわけではありませんが、場所も合っていますし、この方も釣り人特有の違和感を感じたと言っていましたので、いつかこの場所に行って調査してみたいなという気持ちがあります。ということで今回はでんでん丸にご提供いただいた写真を交えながら谷川ナマズについて雑談としてお話ししてみました。今回の内容が面白いなと思っていただいた方はぜひグッドボタンをよろしくお願いします。このような感じでどのコーナーにも属さない雑談というのもどんどんお話ししていこうと思っておりますので、チャンネル登録もよろしくお願いします。こちらを押してください。